停電中に冷蔵庫の中身を守る意外な方法とは？停電が長引いた時、気になるのが冷蔵庫の中身。実はある簡単な方法で食品が傷んだかどうか確認できます。その方法は、コップに入れた水を凍らせて上にコインを乗せておくこと。停電中に中が溶けていたらコインは沈む。復旧後にコインが下にあるなら、一度溶けて食品が危険というサイン。簡単だけど信頼性の高い冷蔵庫コインテストです。冷蔵庫を信じすぎるな。コインで見抜け。あなたは知ってましたか？コメントで教えてください。一日一つ知識の種を